ていただきます。慣れないながらもですね、ちょっとパワーポイント一生懸命作ってきましたので、お見苦しいところがあったらご容赦ください。まずですね、秘書の企画を載せました。これは保育士学園の客用箱、それから高校は水戸市ですので、水戸地方気象台の観測データ。ちなみに保育士学園のデータは大熊先生が毎月毎日記録してまとめたデータ